作ろうを作っていきたいと思います。イエーイ。これね、あのチョコだから、まあ、ナノちゃんすっごい大好きなんでね、チョコだから早速私も作る作っていきましょう。レッツゴー。じゃあ早速開けてみます。もうビリビリー。あれ、やばい、開けてはい、じゃらーん。おーおー、ちょっと中身を、あ、多分これチョコだな。多分これね、チョコ冷たいね、チョコ、うん、そう。あ、これ棒だな。あの、この、ここに、ここをつける棒かな、チョコに。説明書かな。そうだね。こうやって、このチョコをつける棒と、この、多分溶かして、トレーに入れるとかだと思うんだよね。あ、このトレーだ。このトレーに入れるんだね。おー。お、トレーに入れて、ちょっとなんか、これをやって。あ、そうだね。リンちゃんとナンちゃん、全然違うね。ほら、トレーの形が違うから、見て。これケチャップみたい、ケチャップ。あ、ほんとだ、マヨネーズじゃん。あれね、フォークとスプーンとかなんかかわいいね、いろいろ。見せて、リンちゃん。おー、すごい。じゃあ、あ、これがお弁当箱だって。あー、あれだ、あの、このチョコを入れるやつかな。こうやって。こうやって、ここに入れるやつ。ですね。さあ、ちょっと作っていきます。レッツ、ゴー。湯煎にかけたボウルに、チョコを入れまーす。いきます。じゃあ、入れよっか。このチョコは丸い。丸い。入れる？うん、入れよ。多分もうバラーって入れちゃおう。バラー。じゃあ、これで混ぜまーす。この、下がお湯なので熱々のお湯。じゃあ、混ぜるよ。混ぜてください。やばい。待ってね。混ぜ混ぜ、あ、もう溶けてる、早っ。混ぜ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 、あー、いい匂いね。いい匂いする。いい匂い。混ぜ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 、結構溶けてきてます。あ、これもうちょっとでかける。そうだね。混ぜ混ぜ、次りんちゃんやらしてよ。なっちゃん、いいね、なっちゃんがやるの。うん、ちょっとやらして。ありがとう。はい。ちょっとね、はい。混ぜ混ぜ。混ぜ。すっごい溶けてきた。やっぱ二人の量だから多いね。すごいすごい、だんだんできてきた。さあ、混ぜるまで待ちましょう。こう。だんだん溶けてきた。あとちょっと、1、あと5回、1、2、3、4、5、できたー。イエーイ。すっごい、もうトロットロですね、これ。おいしそう。じゃあトレーに詰めていきましょう。それではトレーに入れていきまーす。いくよ。いやー、トロットロ、やば、トロットロ。じゃあ、いやー、じゃあこれに入れていく。トロットロだね。あんまさ、こぼしたらさ、量なくなっちゃうから、慎重に慎重に慎重に。うわー、かわいい。隅っこ暮らしさ、あんまり見たことないけど、すごいね。ちゃんは見たことあるけどさ。そうなの？かわいいね。うん、かわいい。これ味はどうなのかな、気になるね、味。楽しみ。おー、1個できた。ちょっとね、なっちゃん、もうちょっとで1個できる。すごい。待って、これさ、できた。はみ出さないようにさ、するにはさ、ちょっと難しいから、次きすぐに入れちゃおう。おー、ちょっとトントンってやったらいいんだよね、これ。トントン、トントン。ちょっとね、気になるお味を試したい。よし、じゃあこれを全部入れていきまーす。よし、カツちゃんもできてきた。
なんていう名前なんだっけこれ、カツ？カツ丼だっけ？あのさ、タピオカっていうのは好き。私なんかタピオカだっけ、なんか名前。多分ナノちゃんのところにあるけど。タピオカあるよ、ナノちゃん。本当？めっちゃついちゃった。あ、やばいやばい。見て、めっちゃついちゃった、レンちゃん。いいんだよ、いいんだよ。リンちゃん、私だってめっちゃついてるもん。いや、ほんとだ。あ、私のところにタピオカあった。一緒で、なっちゃん、ナノちゃんもね、タピオカあるよ。タピオカ。タピオカね。うん。やばい。もうちょっとやった方が。これね、こぼすね、めっちゃ面白い。楽しい。なっちゃん、一回しかこぼしてない。とろっとろ。リンちゃんできた。ちょっとね、結構こぼしちゃった。それではクッキーをつけてみたいと思います。いきます。危ないからこの上でやんないと。いくよ、あのちゃん。クッキーね、つけるところとつけないところがあるね。お先に、まずカツみたいなやつつける。よし、取ろう。オッケー。おー、あ、逆？これ逆とかあるの？ちっちゃいのはつけないんだって。うん、そうだね。うん、でもでっかいのもつけないのあるけどね。うん、私はでっかいのでもつけないやつ。あ、もう完成しちゃった。早っ。もうあと一個しかない。おお。できたー。一個余った。前にあのお弁当箱を作ります。みっこ暮らしのかわいいね、これ。と作り方は簡単。まずこことここに折り目をつけます。ちょっと反対も。あとなんちゃん、こっちにも折り目つけて。こっち、こっちもね。そうしたらこっちにも折り目つけます。こっちもできた。できた。そしたらこっちにも折り目つけて、このいや他の方の中に折り目つけます。よいしょ。でこうしたら、ちょっとここから難しいけど、ナノちゃん、まずこうしてください。横のやつを、そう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 、ガンジュやってるよ。で反対もこうしてください。また折ってなかった。折ってなかった。反対もこうやってで、こっちをこうしてこうします。はい、そう。そしたらこっちを、あのここをこうやってなってたじゃないですか。これをギュッて、こっちもギュッてやったら、下にこうやって見えないかもしれないけど、下にこうやって、こうやってこれを下に折る。でこのここになんか差し込むところがあるんですけどね。ここに差し込めます。ちょっと難しい。はい、できた。差し込めた。そしたら片っぽ簡単で、まあ、ナノちゃんもこうやってそれをただこうやってやるだけでできます。さあ、作った。最後も作って消えるのを待ちましょう。はい、できました。こんな感じです。ここに弁当みたいな、かわいい、こんな感じ。かわいい。誰の？じゃあ、ナノちゃん作りましょう。作ろう。私、今までのお菓子の動画史上でこれが一番好きかも。チョコだから。ナノちゃんもチョコ好きだ。めっちゃ好き、このチョコ。そうだね。できた。こんな感じです。ちっちゃいで、これに盛り付けましょうね。はい、できました。はい、取り出してみます。いいよ。これ後ろからドンと押すよ。せーの。ここ、お、できた。取れた。じゃあ行くよ。お、取れた。取れた。よいしょ、取れた。取れた。おー、すっごい綺麗。
あのね、裏から見るともう何にもないけど、こっちから見るとかわいい。すごい。ドン。おー、いや、思ったより綺麗になった。見て、顔見える。ほら、ケチャップ。見て、かわいい。たらーん。いや、すっごいね、思ったより綺麗にいった。ほら、これだよ。これ綺麗だね。これに、私交換するのこれだよ。これと、これだよ、これ。え、なんで、これで、これだよ。じゃあ見て、みんなに見せよう。たらーん。すっごいかわいいもん、ほんとに。こういう感じの。うん。で、これで、これを、あの、しよう。見てください。もう、これを、かわいい。これを、じゃあ、トレーにまず乗せていこうか。ね、トレーに乗せていこう。まず、これは、ここで、これを。そっか。でも、これじゃないの？あの、このかわいいやつをこれとこうか。あ、これ、これにしよう。同じ大きさぐらいだから。オッケー、はい。交換した。タピオカ。じゃあ、ちょっと、この子を真ん中にして。もう乗せちゃってるよ、さっき。真ん中にして、この子を、こうして、タピオカをここに置いて、で、フォークとスプーン、ちょっと後でいっちゃおうか。で、おー、かわいい。これ、この子2匹いるな、2匹。ちょっとここの周りをね、外したら、かわいくなる。ちょっと、綺麗になるかな、と思う。こうして、自由に、まあ、ここは自由に好きなように飾り付けして、私はできました。イエーイ。見て、かわいい。ほら、結構かわいくなりました。ポイントはこの子が真ん中にいること。白クマか、白クマが真ん中にいることです。結構かわいくできた。ナノちゃんも今頑張ってる。めっちゃ必死の時はナノちゃんはベロが出ます。あ、しまった。面白い。もう面白すぎてね、なっちゃう。またベロベロ出てますよ。よし、それを、お、できますか、もうちょっとで。斬新だね。頑張って。これを斜めにすると立てやすいよ、こうやって斜めにする。あと一歩残ってるよ。かわいこちゃんが。その真ん中にある。できたー。ナノちゃんもすっごいね。ナノちゃんっぽくていいよ。ナノっぽくていい。じゃあ、早速、食べてみますか。ナノちゃん、食べてみますか。気になるお味を、ね、食べてみよう。いくよ。せーの。いただきまーす。じゃあ、私は、このクッキーがあるやつからまずはいただこう。これ。私、タピオカからいただく。あ、クッキーなしね。私、クッキーありから。持ちやすくてすごい食べやすそうだね。いただきます。おいしい。うんうんうん、だね。甘すぎなくてちょうどいい。まあ、でも、甘いし、次これ甘すぎないっていうか、あんますぎなくてちょうどいいし、なんか、子供たちが大好きなチョコって感じですね。このさ、なんかさ、アイスみたい。アイスみたい？ああ、棒がアイスみたいだね。ちょっと、うん。クッキーと一緒に食べるとどうなんだろう。うん。おいしい。うん。やっぱクッキーのしょっぱいさと、チョコが甘いから、永遠に食べ続けちゃいますね、これ。うん。なんだ、今、2個目。この動画が面白かったら、チャンネル登録、グッドボタン、よろしくお願いします。インスタグラムもやってるよ。また見てね。バイバイ。おいしい。